こちらも万博のその後を見据え動き始めました。京阪ホールディングスは先ほど今年度の中間決算を発表し、好業績を背景に京阪中之島線の夢洲への延伸計画を急ぎたい考えを示しました。我々としてはできるだけ早くしたい。だから条件がどんどん整ってきて、最終号を出せる時期やれば速やかに工事に入って、できるだけ早く完成させたい。今年度の中間決算は売上高にあたる営業収益はおよそ1583億円、本業の儲けを示す営業利益はおよそ227億円となり、前の年と比べおよそ 1.3 倍のおよそ55億円の増益となりました。